で今日やっていく企画はなんなんだい、お正月だよ、紅白食べ物合戦。いや、お前お正月削りすぎやろ。いやもうお正月はもう2月までです。2月のバレンタインデーまでは正月のイベントがあります。長いなお前それは。そうで今回は紅白の食べ物をこんなに揃えました。いやすごいですね、これ皆さんに見せますか。これ見てください、この紅白の食べ物すごいや。うわじゃじゃーん、じゃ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 ーん、こちらが白となっておりますね。紅白、こちらが紅白の赤で、あちらがでございます。もう別にどっちが多く食べたとかじゃないです、もう負けちゃうんで、それは私がね、あなたが負けちゃうんで。僕があなたが負けちゃう。お前バカバカ、お前バカって言うのよ。ごめんね相方、バカバカお前バカって言うのよ。ごめんね相方なので、はい、いっぱい食べて結局赤い食べ物と白い食べ物どっちの方がうまいもん多いの。いやちょっと今一つやるんですけど、ちょっとテオくん、ちょっとこれラインナップ紹介していいですか。ちょっと、はい、テオくんの嫌いなもん赤多いんですよ。まずキムチね、辛いよね。で、これ辛いやつ。辛いよね。トマトジュース。やばい、それもう手遅れやばい。でも、好きなものもめっちゃ多いの。もうリンゴとかもありますし。ほんま先に初めて聞いた。スコーン、梅とかも。あ、梅は手遅れ好きだね。あとね、すごいのこれ。俺が中学、高校と100枚以上食べてる、世界一俺が大好きなクッキーがあるんですけど、こちらのクッキー。これ、5枚入り3パックなんですよ。開けるときに、こうやってあるでしょ、うん、そしたら、こうやって、なんかね、この辺残む、味噌汁の茶碗に牛乳をビャーって入れて、で、3枚を浸します。10秒待ちます、うん、1枚目、2枚目、3枚目全部食感が違うんだけど、それが世界一うまい。めっちゃ好きなやつ俺は。でしょ、こんだけ説明できるもんないだろう。あります、残念あります。じゃあこれは、これです。なんでお前指定されてんだよ、俺だけ。ごめん。いいよ。じゃあまずこれですよ、まずこれ。白と言ったら。食べたことありますよ、皆さん。ザ・白。もち太郎。これもうね、これちょっとサイズ大きいんですけど。でかすぎるやろ。いや、これめちゃくちゃ甘くて、はい、これ僕が武道館に行ってた時によく。あ、僕に、あ、ごめんなさい、武道会に行ってた時によく。武道会？武道会行ってた時。なんで誰と戦ったの？武道会行ってた時に、誰と戦ったの？ヤン。ヤン！サワヤンのヤン。いや、これはもうやっぱり学童でめちゃくちゃ人気でした。へー学童でもチッチッチがあるんだよね、1個。おっとっと、あなたの嫌いな餅発見。てかこれ何？赤と白どっちが食べ物、うんうん、美味しいの多いのって何？美味しい商品の魅力を伝えつつ、そこは正式な判断、白だから毛嫌いするとかじゃなくて、なるほど、確かにこれはうまいわ。なるほど。まあいろいろ準備があるので、これ撮影するのは5日後です。はい、わかりました。じゃあ5日間寝かせますか。5日前のいただきます。シシいただきます。深夜な。始まりました。始まりました。ということでカルビスです。乾杯しましょう。いただきます。乾杯。うん。ああ。飲み会でやったら絶対に嫌われちゃうよ。好きな女の子にちょっと飲んでよって言って飲ませる。で俺もちょっと飲む。でみんなが集まってきた頃に乾杯しようぜって言って、せーの乾杯ってするときに相手が飲んでた口づけした部分と自分の口づけした部分。ちょっと。それ思った。今だもんね。俺も今思ったそれ。はい、だから手、俺はまだ飲んでない、手を飲んでるから俺も、お前気にしねえだろ。するわお前、バカかお前。俺めちゃめちゃ潔癖症だからね。でもタイトルはじゃあこれ、もしたら俺好きなもの一番好きに食うタイプなんで。俺もスコーン。これ相手の赤は食べれないんだ。食べれるよ。食べれんだ。スペシャルゲスト、急なスペシャルゲスト登場です。この方です。バチバチ南手。お久しぶりです。久しぶりに遊びに来ました。バチバチ南。バチバチ南。南がちょっと今スカイハウスに遊びに来てて、ちょうどね今ね、もうスカイチームとご飯行っちゃうんですけど、やっぱコメント欄で南やめちゃったら寂しいとか、バチバチ南行きたいとかもあったんで、やっぱリナミンのやっぱリアコ勢がすごい泣いてた。いた、リアコ勢いたの俺。5人いた。5人もいたから。リナミン今月稼いだお金いくらだっけ。今月ホゲが売った1万4000しか稼いでない。リナミン中旬やん。おいで。
やっぱりいろいろね、落ち着いたりあったりある。まあそうだよね。うん、そう自分のペースですから。チームとご飯行くんだもんね。あ、そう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 。わー、仲いいの素敵やな。もちここね、もちちゃんで今日は。もちちゃんとここ。もちちゃんとここちゃん。え、何年なのもち。え、なんかもともと、もちって結構俺に動画のこと聞いてきてて。あ、なるほど。そうそうそう、なんかその、このこれってどうやって作るのみたいな。うん、だから俺こうやって作るんだよって話した時に、え、ちょっとさ、寂しいからさ、今度ご飯行こうよみたいな。で、なんかもちがここちゃんと一緒にご飯行くみたいな。差し行ったことないから行くみたいな。そこ何まずそこだよ。ありがとう。ありがとうございました。楽しんで。ありがとうございます。お疲れ様です。お疲れ様。何してるんですか。あ、これ紅白食べ物合戦。あ、なるほど。頑張って食べてください。ありがとう。何でもよかったよ。よかった。ありがとう。気をつけてね、みんなも。やっぱお杉さんっていい人。お杉じゃないの。お杉さんじゃないよ。おせ。ま、聞こえる。いやいや。悪事相変わらずのリナミンで、なんかこれですっごい痩せてたりしたら不安だったもん、ね、確かに全く変わってなかったフォルム。シシはい、こちら来ました。うわ、最高やん。あたこれ曲げる。あ、これ、これこっちに使って。いやでもテオ君の方が豆腐好きそう。お料理豆腐好き大好き、うん、俺カロリー食うからっていう理由でしか食べない。だからさ、好きな食べ物がさ、ダイエット食品だね、それ。やばいよね、それマジで。テオ君コンビニで食べてるやつ、え、ダイエットしてんのと思うやつね。でも赤いさ、料理ってある。トマトとか、ワールケコ、リンゴとかあります。何？ミートソース。スパゲティ。おお、ミートソース茶色くね。ミートソース茶色。ミートソースじゃない、トマトソースか。トマトソース、バゲティ。ナポリタンとかね。うん、人の血炒め。あ、タコさんウインナー。ああ、確かに。トマト麺。うん、太陽のトマト麺めっちゃ好きよ。え、何それ。え、うざ。太陽のトマト麺知らないんだ。マウンターや。マウンター。マウンター取りまくる人。マウンター俺。え、ま、ま、カシオってなんか、え、あれカシオ全体責任マウンターの柏全体。おやばかわいたいな。え、カン君知ってる、うん、太陽のトマト麺。わ、トマト麺は聞いたことありますけど、その太陽っていうのはわかんないですよ。わーい、ありがとう、コウ君。うわー、羨ましい。ペヤング、やばい。麺だよ、麺。あ、そっちもいいじゃん、羨ましい、食べたいな。なんか、長くないこれ。こんなもんだっけ。確かに長い。あれ、ね、サイバシー。ほら、コンビニとのさ。ね、サイバシーやん。サイバシーじゃない。あれ、ちょっと待って。え、うまい、辛い。サイバシ、サイバシ。違います。正解はサイバシ。ほら、サイバシじゃん。常識よ。ちょっと待って、無理だ。ん、マジで辛い。食べて。あってない。いてきゃーい。わ、いて。いてててて、いていていて。あ、いていてて。本当にやばい。辛すぎ、それ。やばい、それ。最近さ、そんな時のためのこれ見て。強い。白に合います、ヨーグルト。白強いな。ペヤングマジうまいしな。あのチーズもいいっていうの、辛いの。うん、ラインナップを見て、餅や米や卵、豆腐、牛乳系、乳酸菌。うん、勝ち。イエーイ。え、でも出すように思ったもん。これはちょっとね、強いね、卵とかご飯とか。席は許しちゃ食いやすいよ。あれ、でもこっちには前回の放送カルパスチンがありますから、ね、このカルパスを電子レンジで約30秒温めます。するとこのふにゃふにゃのカルパスがじわーっとカリッとちょっと上がった感じになります。すごいね、ご飯の失敗で。ちなみにあなたは 2,3 度食べております。チンチンカカイ。あー、チンチンカカイ、チンチンカカイ、はい、チンチンカカイ、チンチンカカイ、はい、チンチンカカイ、はい、チンチンカイたらどうなるの、はい、チンチンカイたら痒くなって、そっから血が出て、ぶっしゃ、はい、チンチンカカイ、チンチンカカイ、チンチンカカイ、チンチンカイたらどうなるの、汗もができて大変さ、はい、チンチンカカイ、チンチンカカイ、チンチンカイたらどうなるの、はい、あ、書いて書いてか出てくっさー、はい、チンチンカカイ、チンチンカカイ、はい、チンチン書いたらどうなんの、チンチン書かないで原点書き、はい、チンチン書かないチンチン書かないで原点書き、え、何それ、原点書きできんの、書かないからいらない。こういうのね、タラじゃないの、これダメだったらこっちとかやる、こういうのないのかよ、はい、どうもですね、はい、これどうするの、わかんないです。で、こっち。ダメね。そこの無理ね。お力や。え、食べた。あ、来たよ。
うまくない？食べたい。タイムで。あ、食べてない。全く味違くない？うん、なんかちょっと違う。食感とかなんか、うん、あと油の入り方とか多分違うんですよ。そうやねん。テオくんってこういうなんか駄菓子の裏技よく知ってるよね。かば、なんだっけこれは。かば焼きさん太郎冷凍庫に冷やすとマジうまい。うん。ん？こういうのじゃなかった？何それ？味落ちちゃうじゃん。冷凍庫に入れてパッキパキの状態にして食うとパリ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 ってやっぱうまい。ご飯の主食並み、フライド付き並みにうまい。でもお金なかったんじゃないか。あ、でもほんとお金ないっすよ。俺要するにキャビアとかしかあんま食べない。まあ、キャビアとイクラとか金持ちだったんかな。今思うと底辺見るとそうなるのかもしれない。底辺を見ると、君僕のこと底辺として見てるってこと。あ、ダメだ。あ、やっぱもう冷えてないと底辺と見られてんの許せないわ。そっちか。最高。おお、いいね。お、天気。これ、無限エビって名前。いい名前。これはどう食うのうまい。これはうん、教えて。まず食べる、ひんやんに全部入れる。おおおお、一回全部入れるんだ。うん。え、もうさ、え、ワンピースに最初の方出てきたタコハッチャンでしょ。あ、そう、ハッチャン、ハッチャン、なんかタコのやつハッチだ、ハッチ。欲しい。まあ、いろんな人に食べよう。うん、これを機にね。これを機に。え、全部食べんじゃないの、絶対。それはいらないですよ、絶対。じゃ今回いやいや、任せる。いいの。いや、テオ君が食べたいかどうかも。じゃ俺は一応赤全部食べるけど。へぇ、俺はね、でも全然いいの。え、じゃあ絶対食べる。これマシュマロはこれとか、どこ売ってんねん、これ。後ろ見るときの本気のやつ。あぶねえ、あぶねえ、あぶねえ、はいや、ありがとう。ちょっとカルパスうますぎ。カルパス完食。でも赤のお菓子強いわ。うん、確かにお菓子系重視。お菓子で言ったらだってキットカット、ポッキー、ミルキー、ハリボー、ガーナ、チョコ系はやっぱ赤だね。ミルクのラーメン。うわ、米、米来た、米。でも、テオさん、はい、テオさん、どこに行ってたんですか、今。あ、ごめんなさい。お米どうする、何で食べてある。まあ、一応ここの、あれは、結びの一杯。うわ、それはえぐい。俺が今、めっちゃ頭にこびりついてる曲、何かわかる。それ当てたら、100万円あげる。マジで俺、絶対嘘つかないから。じゃあ、コンペに送って。あー、むずい、これ100円に、もう、だってもね、本当に100万円が欲しい。手逃げだった。え、トン君が知らない。行きます。はい、はい、はい、ギューギュー、笑めなかった、はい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 、知ってるよ。ふくよこいこい、ふくよこい。もしかなんか、そうそうそう、なんか CM だったもん、昔の。惜しい。惜しくねえよ。シッシ、やべ、赤お菓子ばっかや。キムチと米食べない。おお、もう食べたい。食べるけど、食べていいよ。うわ、いい匂い。うわ、すごい臭い。漬物って臭いんですか。うん。いいね。キムチと米、ミルキーって危なくない？こんな硬い商品ある？これは確かに。しかも噛む危なさもあるし、話した時に歯が抜ける可能性もあるのよ。俺、ちっちゃい頃、ミルキーで2回銀歯取れてるから。これね、昔ね、銀歯って虫歯で、銀歯かっこいいと思ってたんで、銀に輝いてる歯がある、うん、かっけえと思って家とかでめっちゃ見てたので、学校でも自慢してた。ある日、女の子が笑った時に銀歯が見えた、うん、銀歯あるって言ったんだ、これ、うん、いい意味でね、うん、お前もかっけえのつけてんの、何で、うん、銀歯あるって言ったら、その子めっちゃ恥ずかしがっちゃって、口元に手やるようになっちゃって、笑う時とか、その子が、うん、なんか隠すのみたいな、恥ずかしいかよ、恥ずかしい、恥ずかしいからだよみたいな。やっぱそうなんだよ、歯にコンプレックスある人ってこうやって笑うのね。俺昔こうやって笑ってた。なんで歯にコンプレックスあるの。あるだろお前、この電波王なんだから。誰が電波王よお前、この野郎、お前バカ野郎、この野郎め。そんなんあります、自分の価値観と人の価値観ちょっと違うな、ここみたいな。あります。やっぱ価値観っていうのは人それぞれですから、はい、あ、これを人に言ったら傷ついてしまうんだっていうのはやっぱあるわけですよ。うん、そうなんです。教えて。俺アップルのスパークリングあんまなんだよね。ああ、リンゴジュースめっちゃ好きなんだけど。ああ、いや、めっちゃわかるわその気持ち。
めっちゃ共感。あ、俺あったかも。これ買ってないっていうのか分かんないんだけど、俺今でもすごい覚えてるのが、学園祭でチョコバナナを作ってたの、俺たちのクラス。うん。当番みたいなのがあって、調理室でみんな作ってたんだけど、うん、男子一回出てっていいよ、みたいな感じで出てって、男子が作る時間来たから、うん、調理室戻ろうと思ったら、うん、なんかエプロンが置いてあったの。うん。ポンって。うん、で、なんかその、置き方とかも、なんかご自由にどうぞみたいな置き方だったのよ。もう完全に見たら分かる。うん、ご自由にどうぞ。もうほんと、ご自由にどうぞって書いてないくらい。書いてないやろ、書いてあるぐらいなら書いてないなら違うやん。書いてあるぐらい、ありそうなぐらい、なんで書いてないのって思うぐらいのそうで、それ来てたのだってご自由にどうぞって書いてあるくらいのそしたら藤枝みたいな、まるまるが呼んでるよみたいに、どうしたって言ったら、それ私のって言われて、うん、これあなたのだってご自由にお取り下さいってほぼ書いてあったやん、うん、そしたら書いてなくてうまい、めっちゃ謝って俺の中では来ていいだろうっていう思いと、いやいやそれうちのやっていう絶対もう楽しいやん話せば話せるだけね、話せば話せば何これ、いきました餅おめえ赤食べねえな全然でバタークッキー、ケオくんの食べ方されたいの、クッキー好き、あ、クッキー好きだよ。じゃあすごい革命起きちゃうかも。うん、美味しそう。家でさ、子供の頃明日サンタさんが来るよって言ってさ、枕元にお願いした手紙とクッキーと牛乳置かなかった。なんでおびき寄ってんの、餌かなんかで。なんて言い方するんだこの子は12月24日はサンタのためにクッキーと牛乳を用意するって知ってた？マジで？サンタさんのおやつがクッキーと牛乳なんだから、サンタさんにプレゼントありがとうっていう意味でお返しで牛乳とクッキーを枕元に置いとくの。したら朝プレゼントが置かれててクッキーと牛乳がなくなってんの。だからそれで喜んでた。だからいっぱいサンタさんにあげようと思ってクッキーとクッキー150枚と牛乳80リットル置いてたの。やば、多すぎだ、邪魔だよ。全部なくなってて、で、プレゼントがポチョンってあって、うん、やったーって喜んで、ママ届いたよって言ったら、ママコンクレでかくなって、それ絶対ママ飲んでるよかったね。いや、いいママだね、だとしたらね。嘘だよ、バカか。嘘？嘘だよ。嘘ついていいの？お前サンタ信じろ。じゃあサンタさんはいるんですかっていう質問に対するヤフー知恵袋の質問、答えがまたいいんだよね。冷静に考えてみてくださいと。サンタさんが一人で全国民の子供にプレゼントあげられますか、うん、あげられませんよねみたいな、うん、各地域ごとにサンタさんはいるんですみたいな、うん、なのでそこの地域のサンタさんがあなたのところに来たのでしょうみたいな。白うめぇ、白めっちゃうめぇ、全部うまいと思うの。白、白うめぇな。もう最近ですよ、2023年12月2日ヤフーチェブコ、うん、サンタクロースについて質問です。正直に言ってください。はい。サンタクロースは親ですか？親に欲しいもの言わなかったらプレゼントは届きませんか？正直にお願いします。一応言っておきますが日本です。はい。ベストアンサー、ぶっちゃけサンタさんは親です。親に相談言わないと欲しいものがわからないので目当てのものがもらえないですね。ベストアンサーこれ。いつか回ろう、おじいさん。おおお、トナカイ君。僕たちを待ってる子供たちがこの世にいっぱいいるんですよ。枕元にプッて書いてあるやつ、それを見て親じゃなく俺たちが買ってその家に届けよう。したら親は帰ってきてびっくり、ニコレじゃないか、遅いよ、私たちは頑張りに来いよって買った後にあんだよ、返金したいよ。レシートもらうの忘れたよ。もうまずは業務提携から始めよう。年間でプレゼントは1万円までですよ。夏はバカンスに行っておりまして、たくさんのビキニと遊んでおります。Ladies and gentlemen、お待たせいたしました。寺島氏が人生で一番好きなクッキー、そして先ほど話していた開け方のよくわからないということを君に一発でわからせる。まあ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 、でもわかったわ。はい、これをまずは普通に食べるの？あ、まずは普通に食べない。食べない。うん、おいしい。これが乗ってない1億倍前。ほう、いくよ、見ててね。でも素人は数えてください。僕はもう体内時計でやってるなるほどね。ここあ、うん、何秒なんですか？教えないって言われた。うまい。
ちょっと教えてください秒数。ちょっとあ秒数秘密ならじゃあはい今って言ってください。じゃあ入れてください。まだ戻さない。あ秒数じゃダメなんだ。今どう1億分前なんやばいね。噛んだ時さ中から牛乳出てる。ぐちゃぐちゃじゃないの。あ、分かる。そうそうそう、ほらほらほら。あ、そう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 。うわきなこ棒めっちゃ魅力ね。きなこ嫌いや。何これ初めて見た。おしゃぶり男も多分食えんのいらないと思う。あれこれ話したっけ、駄菓子屋でこのきなこ棒当たって売ってて先っちょが赤かった。あーうんうん、上がりはずよね。天才寺島がやってて。うん、おぐみやん。でっか、うちのよりちょっと大きいわ。で、ちょっとのことねえな。うわ、ディズニーの味。でもディズニーの味わかるこれ。リアクションしよう。あ、来た。さあ、急げ。これ、もう秒で、あれだから、ふにゃふにゃになるから。パリパリだから、バクバク作って。うまい。分かったか、藤岡。藤岡出ないっす。お茶はね。ひろさん、全然違うね。ほら、いや、うまいでしょ。おいしい。これは確かにおいしい。え、でもさ、一時期何でも冷凍庫に入れるのハマってたわ。そういえば俺こんにゃく畑とか、みかんとか、アイス好きすぎてなのかわからんけど、ふっとでねー。これ思いっきり振って折っちゃいけないゲーム。早かった方が勝ちみたいな。うん、で、持ってるところはもうその手持ちのとこだけ。手持ちのとこだけで思いっきり振るんだけど、パンって止めるとこうなる。なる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 。あ、いいね。はい、それね、君ははい、勝ち。なんでなんで今の勝てたの。全然来た、うどんの声。えらい、いい子。ほら、やめてあげて。遠藤会議。ちょっと待って、もう一回やりたい。じゃあ俺もお手本見せるわ。早いでしょ。遅いよ。遅いわ。遅いよ。えぇ、遅い。テオさんも早いです。あー、分かった。早いでしょ。あ、早い。え、全部いったもん。いったよ。はやっ。スイカ、スイカは溶かしたみたいな味する。あらやいね。いろいろ出せるのこれ。あー、もう一回。あー、もうこれ最悪。おお、いい音。何みたい。あー、あー、苦い。え、これ特に苦い。特に苦い。あっつー、これだ。あー、弱弱。うまい。全部食べました。俺がトマトのリアクション取ってないこと知らない。おせっさ、いいの年に1回のトマトチャレンジここでして。早いな。俺か普通飲んでみたい。え、1回俺が。えぇ、あんたでそれ。俺も当時に言って。うわもう最悪じゃないか俺。うわまあでもテキーラよりはマシか。おしやがれー。 KPKPP、はい、よっしょ。 K 自宅のパイナッツパイナッポ。お、あれ何、え、意外とってかもう味だって。俺ちょっと待って、まあ好きではない全く。うん、でも前のめっちゃ嫌いだった頃の味はしないかも。まずい。まずかった。ハードルがめっちゃ上がってたからこそ飲みやすかったけど、今、あ、飲みやすいってなったらハードルがブーって下がったから、あ、まずっ。あ、なるほどね、そこにやっちゃうんだ。食べ終わりました。いやー、ごちそうさまでした。いや、ごちそうさまでした。紅白食べ物合戦と言ってたので勝敗をつけるんですけども、はい、まあ、勝者素人。俺が勝者だ。さすがに勝てないですね。白強かったね。白ちょっと強いわ。次はこちら側、黄色で挑戦だ。お、赤いっぱい食べてきました。白いっぱい食べてきたんで、赤と白の中で一応1位よ。今日食べた白の中で、今日食べた赤の中で一番美味しかったのはこれだなっていう。
あります。ものをちょっとツイートしてください。SNS で知るタイプ？そんな興味ある？これの1位。この動画が終わったらみんなその、ああ、どれが1位だったんだろう。いやいや、気にならんやろ。確かにここまで見てくれた人なら気になるか。ここまで見てくれた人なんてもう、額一部ですから、ね。額一部。額お金として見てんか。額や。どこからいいですか？白の第1位。焼きそば。ペヤング。白かなぁ、もう。ペヤングは本当にうまい。うん、ペヤングうまいんだよね。ペヤング最高。大好きです。ナイスね。いや、でもやっぱこちらです。おぉクッキー、こんなに食べてきたんで、こんなに食べてきてもまだうまいかっていうので、やっぱもう、ずっと1位ですね。なんか牛乳との真っ白とコンビネーションで。イエス。一人じゃ何もできねえんです、こいつは。十分回ったよ。そこでやっぱ牛乳ちゃんと合わさることで紅白混じり合って争いはやめましょう。うん、みんなで幸せな世界をピコ、ああ一つのピコとしましょう。じゃあそれを一つのピコとしまして、そしてなんてやねん、何ミトユナポーズからのピコにしまして、ミトユナのポーズかミトユナのポーズからのピコにしまして、ミトユナのポーズからピコにしまして、うん、そのピコに間に入った線、その線通りに型を割っていくと、うん、できるのがマガタマであるはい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 、でも決して交わることはない、反転しなくてはいけない。そうだね、反転したらどうなるの。そうなるそうなる、マガタマそうなる、ピコロがひっくり返したらこうなる。そうなるなる、これひっくり返したらやっと一緒になる。ああ一緒になるね。そう、結局ピコっていうのは、うん、混じり合ってないのよ。あれ混じり合って分かれてるってことなの。それを引き離し剥がして後ろにくっつけるとやっと一つになる。やっとなる。世界はここで一つになった。一つになった。一つになって生まれるのが何のが山さん。山さん生まれてどう、何山さん生まれて、なんで俺やねん助かってるわ。韓国式じゃんけんぽいで決めましょう。はい、めっちゃ早くやるね。なんかって感じ。わかった。そうね、そうってことね。せーの。はぁ、はぁ、お前みんな見てた。お前がパー出したの。俺正直出したのはちょっと見づらかったかもしれないけど、お前見えなかった。俺ってこと見てないですよね。この辺だったらもう見えなかった。ちょっかいね、もう一回ね。せーの。ちょ、マジでやろう。じゃんけんね。何のじゃんけんだっけ。オチをつけるじゃんけん。オチつけるじゃんけん。最初はグー、じゃんけんぽい、じゃんけんぽい。えっ、やばっ。いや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 、普段もうわーおーい、おい、普通じゃんけんだよ、もう完全に。今のさあ、バッター構えた、構えたぞ。さあ構えた、ピッチャー投げるか、ピッチャー投げるか。おー、ピッチャー振りかぶった。あれあれピッチャー、ピッチャー投げた、バッター振りかぶった。おっと、打つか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 。もうちょい考えてきて。最後まで見てくれてありがとう。企画始まった瞬間からこの企画何ってなるのがスカイピースっぽくて、なんか僕は好きだったな。すごい面白かったでしょ。チャンネル登録よろしく。次回のスカイピースはアホルール3番勝負。じいさんが考えてきたアホルールゲームがめっちゃアホすぎた。次回も楽しみに。ペース。